あのお弟子さん3人にお伺いします。はい、あのどういう師匠でございますでしょうか。本当にとにかくあったかい師匠ですね。もちろん歌に対しては厳しい、もう本当に細かい細部まで教えていただくわけでございますけれども、もう本当に普段から、ね、弟子3人のこと、こういうこと困ってないかとか、こういうこと気をつけろよ、体大事にしろよっていろんなあったかい言葉をかけていただいて、本当に師匠には感謝だなと思います。うまいこと言うね、お前は。はい、じゃあ、あ、そうですね。もうでもやっぱり私は弟子入りしてからまだそんなに経ってない4年目になるんですけども、やっぱり4年目にしてはすごい、なんていうんですかね、東京のお父さんのようなおじいちゃんのような、雰囲気といいますか。まあ実際だってあるだろ。あゆみのお父さんと俺同じ年だよ。そう、同い年なんで。同じ年だよ。はい、だからお父さんのような雰囲気なんですけど、やっぱり未来の2ブロックって言っても怒らないのが師匠でございますから、もうやっぱ優しいなんていつも思います。はい、はい、このみちゃん。まあこのみちゃんは長いからな。はい、もう私は17歳の時に師匠と初めてお会いさせていただいてから、うん、まあ、一番長いんですけども、でも本当にこう師匠はいつも本当に温かくて、うん、お優しいっていうのと、まずもう器が、大きさが多分日本で一番大きいんじゃないかっていうぐらい、こう本当に積み込んでくださるような、そんなお人柄素晴らしいなと思いますし、あとはやっぱりいろんな髪型とかいろんなことにこう注目されがちですけども、でもやっぱり歌がとにかくあのもうモンスター級にうますぎる、すごすぎるっていうのが、なんかこうすごくこう歌い手として尊敬するところが大きいです。疑問なんですけども、奥様は細川さんの髪の毛は地毛だと思ってらっしゃるんです。まあ一応地毛ですから。まあ年々こうこっちこう上がってくるので、ただね、最近白髪増えてるんで、やたらあのこう、まあしょっちゅう染めているんです。テレビが多いとね、最近あのまあテレビ今日来てますけどね、あまりにもね、なんていう、鮮明度が良すぎて、昔はね多少分かんなかったんで、最近この辺にもちょっと2、3本白髪あったら、最近ね眉毛まで白髪になるの知ってる、みんな。まあ、普通はその白髪って剃らないんですよ。いや、剃らないけど、でも師匠剃っちゃうんですよね。いや、剃るけど最近染めたからね、眉毛はね剃るわけいかないだろ。眉毛はね、爪楊枝でね、こうあの染めるやつもね、こう最近それがやたらうまくなってね。おね、師匠の TikTok に載ってますもんね。あ、そうそう、なんかなんだ今言った。TikTok。おお、あれすごいよね。一番見たのがね、染めたんですよ。染めてじっと20分でこう待ってるやつがね、一番みんなが見た。まあ見る人の気持ちがよく分かんないよね。ハマるんですよ。ただね、やっぱり、やはりあのこの髪を保つっていうのはね、あの毎日毎日が大変だし、やっぱりもう1週間に一遍で染めなきゃいけないしね、その気遣いはね大変ですよ。まあそれはずっとね丸坊主してしまえばね、もう全然染めなくていいしの。いや、多分丸坊主しても多分生えてくるのは生えてくるんで。いや、それもいい。毎日剃らない。お坊さんだよ、全部剃っちゃえば。あんま変わんないじゃないですか。あ、そう。はい、だからもう未来の2ブロック続けてください。いや、そうなると楽だと思うんだよね。はい、ただ、まだ70ですから、うん、まあ、あと85になったらもうこの丸坊主にしようかと。そしたら楽だと、朝起きてもね。そう思わないですか、カメラマンさん。毎日拝まなあかんくなりそうなんで、ね、やめてください。ほんまに拝む。やめてください。神のような存在になりそうなんで。まあ85歳まで熱中してたら神でもいいんじゃないかな。そんなきゃいけない。だから龍さんが毎日本当剃ってくれた。わかりました。ちゃんと綺麗に。バカになる。あの髪の毛の手入れは奥様にがやってらっしゃるということですか。いやいや、もうだって自分でやります、それは。ご自分で。もう自分で、はい。奥様にやっぱ触らせないように。いや、そういうことないけど。普通触んないじゃないですか、みんな。触る自分とこの女房。触んないと。触んないだろ、普通触んないでしょ。そんな、大丈夫とか言ってね。一回も触ったことはない。あ、触ったことないです。これ見んとこ一回も触ったことない。触っちゃいけない。まあ、おー、触っちゃいけない。